口の中から子供出てきて気持ち悪い。皆さんどうもコンコンチと石です。今日は二人でにゃこ大切。パパキン頑張っていくぞ。パパキンって人呼ばれてるよ。パパキンは自分だろう。名前忘れるなよ。さあ続きから頑張っていきましょう。どんな敵が出てきたって余裕なよっちゃん89歳。いやちゃん年寄り。パパキンはとりあえず壁を出してくれればいいから、あとは僕が強いキャラをガンガン出していくから。わかったよ。僕は言われたことをただやるだけの奴隷だよ。自分のこと奴隷だと思ってんのかよ。やばすぎでしょうな。っていうか壁だけ出していて大丈夫かな。大丈夫。ブのブーノスケ細い。ブーノスケって誰？ゲロシャブな敵しか出てこないから、ここはめちゃくちゃ簡単そうなステージだよ。油断したらダメだよ。投稿撃したら強いやつ出てくると思うよ。そうかな。まあ出てきたってキモキモ軍団出しまくれば勝てる勝てる勝てる。まずはキモレンジャーから出していく。敵をどんどん倒せ倒せ倒せ。突っ立ってないで、もっと攻撃もっと攻撃。攻撃スピードは決まってるから仕方がないよ。あれちょっとまずいちょっとまずいちょっとまずい。バカキン、もっと壁どんどん出して、急いで出して。壁出せるスピードも決まってるから仕方がない。あれなんか言った？全然話聞いてないよ。ダメだこれよ。ピンチと思ってたけども結局チャンス。続いて足長レンジャーも出していく。この調子で次から次へと出していっちゃうぞ。僕も強いキャラ出したいな。バカキンが超激レアを使いたいときは1回5万円になるよ。高すぎだから、ぼったくりだから、ただでやらせてあげて。いい感じに戦えてるからこの調子でどんどん超激レアキモキモ軍団出していこう。時間かけてたっぷりお金貯めて全員だったぞ。このまま終わりだって、ウルトラハギ先生出てくんのかい。おー勘弁大弁関西弁どやさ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 って何？わかんないで使ってんのかよ。バカキン、そんなことよりももっと壁出してもっと壁出して全然足りないよ。2体しか連れてきてないからそりゃ無理でしょうね。じわじわと押されちゃってる気がするな。ハードで押し返してる。ナイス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 。キモキモ軍団揃うと強いな。これはもう大丈夫そうだね。あっさり勝ち確定ありがとうございます。だけど油断はできないよ。油断厳禁、金持ちヒカキン、お腹で増えるよ乳酸菌。一発逆転一攫千金。二人でギャグ言わなくていいから。なかなかやられてくれないな、ウルトラハゲ先生。ねえ、コルナ族だとそこまで攻撃力が高くないかもしれないね。みんな力を振り絞れ力を振り絞れ、あとちょっとで倒せるはずだ。おお、いったいったいった。ナイス、僕のパワーのおかげだね。バカキン何にもしてないわ。このまま投稿してくるよ。楽勝のシュッシュのシュッ。ちょっと時間がかかっちゃったし、メンバーチェンジといきますか。もっと安く出せるやつをたっぷり溜め込んだよ。これで次のステージ行ってみよう。果たしてどんな敵が出てくるかな。ここは敵出してこないステージだよ。そんなステージあるわけないでしょ。だけど全然出てこない。もしかしたら戦い始まってんのを気づいてないのかな。たぶたぶ出てくるのが遅いステージなだけでしょ。そうなの。あ、ほとんどだ。急に出てきたっけに。バカキン壁でしっかりと受け止めろ受け止めろ。お金さえ貯まればキャラをどんどん出していく。まず出していくのは猫マシン。猫マシンね、なんか人の名前見たくなっちゃってるよ。キャラをどんどん出していくぞ。さあお金もっともっと貯まれ貯まれ貯まれ。必死にバイトしろ奴隷たち。恐ろしい考え方だな。ブラック企業の考え方だよ。会社の色が黒いのかな。
そういう意味の声じゃないんだよな。次から次へとキャラを出して、いい感じ、いい感じ。だけど、のんびりすぎるキャラばかりかな。もっとグイグイ行くやつの方が良かったかな。まあ、持ってないから仕方がないんじゃないの。じゃあ、ゲーム改造して、すべてのキャラを動き配置すればいいか。そんなことしちゃダメでしょか。っていうか、メタルな敵かよ。最悪だ。強いやつ連れてきても、これきつ。クリティカルキャラがいないと辛すぎだね。メタルにとんでもない時間かかってようやく倒せました。メタル出るなら出るって言っといてよね。わざわざ言ってくれたら簡単すぎるから。あとは投稿してくれよ。楽勝のシュシュのシュ。時間はかかっちゃったけどね。メタル咲いてなけりゃもっと簡単。次は瞬殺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 で倒してみますよ。いやいや、そうはさせないぞ。なんでバカキンが対抗してるんだよ。意味わからんな。おお、敵が出てきたぞ。バカキン、どんどん壁を出してくんだ。僕だって強いやつ出したいよ。あらあら、仲間売れ起きちゃってるよ。バカキンがその気だったら僕だって超激レアしか出さないぞ。ドヒはずっと超激レアしか出してないんだけどね。よし、お金が貯まったぞ。いっとれいっとれ。強いキャラだけでガンガン倒してっちゃうからね。僕も強いキャラをどんどん出してっちゃうよ。じゃあもっと出しなさいよ。一体しか出す気がないのかな。まあ強いやつを何体も何体も出してくのは卑怯だからね。別に卑怯じゃないよ。そういうゲームなんだからさ。だけど結局は押してってるから、このまま勝ち、このまま勝ち。このままいけたらいいけど、まだ何が起きるかわからないよ。さすがにこんだけ超激レアを出しまくってたらいけるでしょう。こんだけ超激レアを出しまくってたらいけるでしょう。なんでバカキン一緒のこと言ってんだよ。強いやつは出てくるのかな。頼むから出てくんな、出てくんな。あっさり終わらせてくれ。そんなあっさりしたステージは出てこないと思うけどね。ソーダゼリーぐらいあっさりしたのがいいのにな。こってりとした豚汁出てきちゃう。豚汁軍団出てきたよ。なんだよ豚汁軍団って。勢いがすごすぎるな。メントスコーラぐらいの勢いだね。ちょーって言ってることわかんないな。わかるでしょう。バカに厳しいな。どんなに勢いすごくたってこんだけ超激レアを出しちゃえばが近くて、ありがとうございます。壁出してないから押されて終わりかと思いきや、意外といけちゃうもんだね。結局僕にかかればこんなステージ、こんなの楽勝、あんたが大将派手ですごいぞ。マグロの回転ショ、どこかで捨てたよ会員証。なんで会員証捨てちゃうんだよ、もったいないな。このままと攻めていって、あっという間に勝っちゃいました。この勢いで次もいっちゃおう。メントスコーラの勢いでいっちゃうよ。ちょっと言ってる意味がわからないな。やっぱりバカキンに厳しいな。ここもゲロシャブ軍団の登場か。お金を貯めて強いやつをどんどん出してっちゃおう。強すぎ強ポン一歳半強ポンベイビー。じゃあ僕もどんどん壁を出していくよ。贅沢な壁だな。壁がグイグイ攻めてっちゃうよ。これからはできるだけ高い壁を出していく、そういう時代に突入だよ。突入しないと思うよ。やられたらおしまいだからね。おしまいししまい、ハゲの舞、よいしょ。ハゲの舞ってなんだよ。説明しよう。ハゲの舞とはハゲの舞なのである。全然説明になってないから。説明しよう。ハゲの舞とは何ですか。わかんないのかよ。だったら出てくんな。骨向きダッシーが出てきたな。こいつさえ倒せばもう強いやつは出てこなさそうだよね。頑張れ頑張れ、頑張ってこいつを倒すんだ。攻撃食らいまくってるけども大丈夫なのかな。大丈夫。おならがブー止まらなくてブブブのブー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 
ちょっとだけ言ったんだよ。意味わからんなぁ。とか言ってる間にご覧の通り、あっという間に倒しちゃいました。あともう投稿して終わりでしょう。これ以上強いやつ、出てこないでしょう。どうやら終わりみたいだね。投稿して、カチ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 。どんどん調子良くなってきたよ。だけどそろそろ強いやつ出てきたりするかもね。どんなやつが出てきたって、余裕のよっちゃん89歳いればナックス、お尻から見つかる。どこから出てきてんだよ。飲み込んだの、いれば飲み込んだの。うじゃうじゃ野郎たちがいっぱい出てきたな。だけどまずはバカキン行け。たくさん倒してお金ガッポガッポ。これで一気にキャラを出す。おお、次から次へと出てくるキャラ、お金が溜まってくる。ああ最高だね。お金大好き。僕も大好き。お金って美味しいよね。食べ物じゃないからね。よくお腹こさないな。どんどんお金貯まる、どんどんお金貯まる。キャラをどんどん出していく。こんだけ出せばさすがにもういけたでしょう。だけどガガガガとレディガが出てるから油断はできないよ。だけど結局無視でしょ。殺虫剤スプレーであっという間に倒しちゃう。そんなの持ってないから無理でしょうか。まああっという間に倒せるから大丈夫でしょう。あれだけど動き止められちゃってる。これじゃあこっち攻撃できない。そして一方的にやられてく。これはピンチ、ピンチ取り越してパンチ、ペンチ、ポンチ。ポンチってなんだよ。説明しよう。ポンチとは何ですか。わかんないのかよ。だからわかんないなら出てくんなよ。あー、次から次へとやられてってる。どうしたらいいんだ、どうしたらいいんだ、どうしたらいいんだ、彼女系。焦りすぎだから落ち着いて。落ち着いてますけど。お前はもっと焦れよ。キャラもっと出せよ。バカキンはもう一つのキャラ以外出したら反則負けだから。なんだよ反則負けって。だからって本当に負けたら意味ないでしょうが、このままだったら負けちゃうよ。どんだけ強いんだよこのパタパタ虫キング。しかもエリアの方が強すぎる。腰あん、粒あん、エリアン。変なリズム刻まなくていいから。頼む、そろそろ倒してくれ。負けるのなんて絶対嫌だよ。よし、お金が貯まったぞ。超激レア3体一気にいるぞ。これだったらさすがに勝てるんじゃないのかな。でもすぐに動きを止められ厳しいね。動きを止めてくれなんて卑怯だぞ。別に卑怯ではないでしょ。こっちで妨害キャラを入れればいいだけの話。まあそうなんだけどさ、それ言っちゃダメでしょ。革新的なことついちゃダメだったのか。おお、ようやくエイリアンタイプの方を撃破。白い方だけだったらあっという間に勝てるでしょう。そうかな。もう少しでやられちゃいそうだよ。ここは踏ん張りどころだ。ついでにうんちも踏ん張れ。おもらししちゃったら負けだから。結局は勝っちゃった。もう大丈夫そうだね。あとは投稿してクリア、楽勝のシュシュのショー。全然楽勝ではなかったけどね。それじゃあニャンニャンチャンス行ってみちゃおう。今回はネコネコだしか。まずはバカキン頼んだよ。わかったよ。これは上下に動けばいいやつ。クライクラエじゃないよ。思いっきりぶつかってんじゃん。何やってんだよって僕はぶつかってるけどね。笑ってる場合じゃないからミスしないようにしてよ。わかりました。ノーミスで頑張ります。何をわかったんだよ。めちゃくちゃ食らってるじゃないか。これはひどすぎる。ひどいってもんじゃないよ。なんとかご褒美2個もらえたからいいけどね。レアチケット最高だ。じゃあどんどん行きましょう。どんどん次はどんな敵が出てくるのかな。強いやつ出てくるかもしれないね。むしろガンガン出てきてほしいね。そろそろ負けたいよね。なんで負けたいんだよ。負けたらダメでしょうか。だけどメッシュ前映像を期待してるから、見てる人たちは負けてくれと思ってるはずだよ。負けてほしいってどんな視聴者さんたちなんだよ。ここもゲロシャブ軍団か。弱い敵ばかりであっという間に勝っちゃう
ちゃいそうだな。僕が出したキャラだけで勝っちゃいそうじゃない。さすがにそこまで弱すぎるステージではないと思うけどね。だけど口からカメハメハ出したらいけるかもしれないよ。そんなの出せるわけないでしょ、ドラゴンボールじゃないんだから。先生はカメハメハ打ってるもんね、カメ仙人だから。誰がカメ仙人だよ、ただハゲてるだけだから。エイリアンカバが出てきたよ。これが今回の強いやつかな。さっきレディガーとか出てたのに、それに比べたら弱すぎだから。じゃあこれで終わりじゃないってことなのかな。もう終わりにしようよ。これで終わったらやりごたえがないでしょ。やりごたえってなんだよ、噛みごたえでしょ。やりごたえで合ってるから、グミじゃないんだから噛んでないから。もう超激レア3体も揃っちゃったよ。これ以上揃ったらどんなに強い敵が出てきたってあっという間に倒しちゃうよ。あっという間にどころかペッという間に倒しちゃうよ。ペッという間に早いのかどうかよくわからんから。よくわからん、よくわからん、よくわからん、ランランランル。そのギャグの方がよくわからん。気づけばもう超激レア4体になっちゃったよ。あれ、このまま塔壊して終わり、何も出てこないの。出てきた出てきた、急に出てこないでよ。エイリアンクマのお出ましだ。やっぱり強いやつ出てきたね。と言ってもこんだけ超激レアがいたらもう押してる押してる、あっという間に倒しちゃいそうだよ。おお、あっという間に秒殺、もうおしまい。激弱簡単ステージで知った、もう向かうところ敵なしだ、敵なし用なし一問なしスクラコン、敵なし用なし人でなし許して。二人でギャグ言わなくていいから。あれ、ここは全然敵出してこないな。どうせ出してもすぐやられると思ってるからもう出さない気かな。結局出てくるから出さないなんてことないから。じゃあそっちがやる気だったらこっちだってやる気で言ってやりましょう。あっちがやる気なかったらどうするつもりだったんだよ。お互いがキャラ出さずに終了だよ。終了しないから、どっちもキャラ出さなかったら終了しないから。どこもグイグイ行っちゃってるから強いやつ出てきちゃうのかな。このまま終わりそうにはないもんね。あっさり終わってくれてもいいんだけどな。できるだけ弱いやつ頼むよ、サードのやつ。あれ、出てこない。おうおう、もしかしてこのままあっさり終わるんじゃないの。さすがに終わらないと思うけどな。いや、終わりだ終わり、このまま終わり、一気に終わらしちゃえ。もう塔攻撃しちゃってるから、このまま終わっちゃうのかな。終わり終わり、このまま終わり。はいはい、バカキンにやっぱり厳しいな。あれだけどなかなか塔を壊せないよ。そしてそして次から次へとやられてく、マジかよ。ここから一気にやられるなんてやだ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 よ。どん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 押されちゃってるね。こっから時間かかるのやだよ、もう終わらしちゃおうよ、早く倒しちゃえ。さっきから攻撃してんのに結構強いね。チャンスからのピンチだよ、略してチャピンだよ。なんだよチャピンって。説明しよう、チャピンとは何ですか。やっぱりわからないのかよ、なんで説明したがるんだよ。だいぶメンバー揃ってきた、これならいける、これならいける、一気に倒しちゃおうと言いたかったけども、またどんどん出てきちゃった敵が、これきついな。だけどどんどん倒してるからいけるいけるいけるよ。でも次から次へとおかわりも出てくるんだよ。このおかわりの量には大食いファイターもびっくり仰天、テストは0点、ツルツル食べれるところ点、そばに乗せても美味しいよちくわ点、ゴロがめちゃくちゃ悪いな。塔を壊して早く終わらそう、早く終わらそうよ。脂肪の塊なかなか強いな。片揚げポテトぐらい強いね。スナック菓子にしては強い方か。だけどこんだけメンバー揃えばもう終わらせるんじゃない。よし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 、あとあとこうしてくるよ、ロキショのシュシュのショー。というわけで結構進んだね。続きはまた今度やっていきましょうか。バイバイバイバンバラピー。
チャンネル登録よろしくお願いします。